はようございます。梅子です。ただいまね、5時31分なんですけど、2時にリビングに私が来て、1回目の授乳が終わりました。今ちょっとね、授乳した後のまったりタイムです。ミルクをね、130ml たっぷり飲んだんで、もう1回ね、多分3時間ぐらい寝ると思います。その横で私もね、寝れれば寝ようかなと思います。寝てくれるかなと思ったんですけど、普通に目がパッチリして、あの、元気よく起きてます。おはよう、りっくん。今日はピンク色の服着てんねんな。はぁ、今日も朝からお元気ですね。ちょっと前まではこのソファーのところで寝かしてたんですけれども、すごい横向くようになってきたから、このソファーの下、私の布団の隣で寝かしてます。早くこれにすればよかったと思いました。なんで気づかへんかったやろ。私はこの隙にね、朝のね、ちょっと漢方とビタミン剤を飲みます。ちなみにこれピップエレキバンめっちゃ張ってる。首とか、あと肩とかにもめっちゃ張ってて、やっぱりね、育児は肩が凝る。抱っこが来てるのかな。そんな感じで私の一日が始まっております。今10時20分なんですけど、息子に泣いて起こされました。起こされるのだけはやっぱ育児の中で結構一番嫌ですよね。おはようございます。お船をこいで、お船をこいでよ。あんまりテレビは見ないようにはしてるんですけど、子供といるとき、やっぱこう YouTube の手遊びとかは全然やってる。まだちょっと全然歌とか分かってないと思うけど、私が楽しいっていうか私の間を持たせるために、あの、童謡は歌とか歌ってます。次はプレイジムをして遊びたいと思います。キックして音が出るっていうのを多分分かってないと思うけど、やっぱキックした時に何かある方がなんか面白いぽい。すごい喜んでる喜んでるわ。今一人で遊んでくれてるんで、ちょっとこの間にメイクちょっとだけしたいと思います。日焼け止めと眉毛描く程度なんですけど、この間にダッシュでメイクですね。プレイジムで気を取られてる間が勝負ですね。さっき機嫌直してもらうためにちょっとミルクをあげちゃったけど、いっぱいあげてないからまたお腹減ると思うよね。だからそうすると多分また泣くんよね。そう、お腹減ったら言ってね。日焼け止めと化粧下地が一緒になってるやつと、あともうパウダーだけで仕上げます。子育てしてるとやっぱこうゆっくりメイクする時間っていうのは全くないような。しばらくマスカラとか塗ってないんだよね。そうあとは眉毛。そう、やっぱ眉毛だけはちょっとしっかりね、やっとけばなんかちゃんとしてる感じになるから。で、ある意味やっぱアートメイクがちょっと残ってるからギリいけるっていうか、結構短時間でね、メイクは終わらしてます。すっぴんで出かける時もあるんですけど、まあ、今日は機嫌よく遊んでくれてるんで、ちょっとこの隙にね、メイクをしようと。メイクは使うやつも決まってて、チークはこのオレンジの、チーク使ってて、アイシャドウはこのオレンジのやつ使ってます。これヒンスのやつかな。アイライナーは、こちらを使ってます。エチュセの。私トイレ行きたくなってきた。トイレ行くのもね、ちょっとトイレ行ったら泣いちゃったりとかするんやけど、今やったら行ける気がする、まあ、行くけど別に泣いててもトイレぐらい行くんやけど、ちょっと今日はね、シッターさんが来るんでね、ちょっとママ業をね、ちょっと半休いただくんですよね。時間は、1時から5時までで、まあ、4時間たっぷりコース。でも何をするかちょっと正直決まってなくて、どうしようかな。シッターさんの手配っての前月とかに何曜日と何曜日何時間って感じで予約をするんやけど、うちの家はその4月と5月っていうのがパパの在宅ワークがめちゃくちゃ忙しくなる時期で、だからまあ何かあった時にちょっと人手が足りないから、一応念のためシッターさんを多めにお願いしようっていうことになってて、で今週3来てもらう感じなんだけど、例えば今日とかだったら特に用事がないというか、どうしても用事があるときはもちろんその用事をするんだけど、私はヨガに行ったり、まあ、整体に行ったりとかしてるんやけど、今日はヨガとかが空いてなくて予約が。そうだからね、せっかく時間があるんだけどちょっとやることないっていうか、どうしよっかな。今日ちょっとマジ考えてないんだよな。1時から5時まで何するか。それ何かせなあかんわけじゃないんだけど、別に家にいてもいいんだけど、それはちょっともったいないなと思って、なるべくその子連れで行きにくい、まあ、ちょっとした区役所とかね、そういう書類手続きとか病院とかね、そういうために使ってたんやけど、今結構そういうのが一通り終わっちゃって、特に今日は何もないんよね。そうそうそうどんな感じやろ今。
ご機嫌で遊んでるね。どうですか、プレイジムは。なんかそれバイリンガルになれるらしいよ。すごいじゃん。そうそうそう。ちょっとご機嫌を取りつつね、私はあの服を着替えたいと思います。でその後トイレ掃除をしてぐるっと散歩したいんで、あの散歩の準備もしたいと思います。はい、着替えてね、あの髪の毛も整えたんですけど、あの結構ね息子が限界を迎えておりました。泣いちゃってるやん。拗ねてるやん。拗ねちゃったね。一人で頑張って遊んでたね。頑張った頑張った、えらいえらい。おかげさまであの髪の毛セットできたし、メイクもできました。はい、こんな感じでね、抱っこ紐を装着しました。でここにね鍵とかを入れてね、もう手ぶらで行こうかと思います。レッツゴー我が息子。お家帰ってきました。今12時32分です。5.4 キロを担いで家の周りをぐるぐるするのはいい運動になりましたね。散歩中はずっとぐっすりでございました。1時からね、5時まではね、私の自由時間ということで、今日何しようかなって思って考えながら歩いてたんですけど、今日はちょっと肩こりがやばいんで、よもぎ蒸し行こうかなと思ってます。そこに、そう、はぁ、起きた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 。おはようおはよう。どうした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 。ママが喋ってると起きるのがいい。はい、じゃあそろそろね、シッターさん来ると思うので、今日は休暇をいただきまーす。今ね、シッターさんが帰って、今5時6分ですね。はい、久々、我が息子。お腹減ったね。4時間ぶりです。ちょっと時間が離れていると、自分のもう一部なんで、なんかすごく寂しい気持ちになってるんだけど、やっぱり私は私やっぱリフレッシュをしてきて、体も回復してるし、気力もなんか回復してるんで、しかもなんか子供がね、やっぱりさらに可愛く感じるというかね。お腹減ったの。そう、4時半ぐらいに家には戻ってたんやけど、帰ったらね、結構泣いてたんよね。シッターさんにね、抱っこされて。それはまあ、私がいないから寂しいとかじゃなくて、抱っこしてね、寝てると思ったら、起きたらベッドやってんな。だから、ちょっと泣いちゃってんな。たまにはシッターさんの、あの、力を借りて、その間体を回復させて、もう気力をちょっと回復させて、はい、ママ業を再開したいと思います。夜のルーティンとしては、6時からパパと沐浴。で、その後、ご飯。まあ、7時から私がお風呂に入って9時就寝っていう感じで我が家のルーティンは回ってます。こうやって喋ってる感じ、表情とかもすごい回復してるのが自分でも分かって、息抜きとかをしながらね、ママ業をね頑張りたいと思います。じゃあね、バイバイ。